の上、通話はお控えください。また、音声はイヤホンなどをご利用いただき、音漏れにご配慮ください。車内マナー向上にご協力をお願いします。市営バスから車内事故防止のお知らせです。走行中はやむを得ず急ブレーキをかけることがありますので、お立ちの方はつり革、手すりなどにおつかまりください。また、席を立ったり移動したりすることは非常に危険です。バスが完全に停車してから席をお立ちください。お客様のご協力をお願いします。
とうございます。